おお、でかっ。おお、いいサイズ出た。やられました。こんばんは、同じ頃です。今日ね、うなぎ釣りにやってまいりました。またね、壁に向かって釣りしてますよ。いつものことですが。でも今日ね、柵がないんでね、やりやすいかなっていう感じはします。はい。さあ、頑張っていきます。今ね、もう6時40分ぐらいなんですけど、5時半ぐらいがね、干潮で、今ね、もう上流の水門がね、開きましたね。流れ結構きついですね。はい。ちょっとこの2つはね、足元、ちょっとね、3メートル、4メートルぐらいのところにやってます。もう水深結構ありますね。3、4ぐらいあるんじゃないですかね、ここね。手前のね、ちょっとこう駆け上がりになったところあるんでね、そこを狙ってるんですけど、うなぎの通り道だって、まあ、これちょっとね、遠くに投げてます。今これ当たりましたね。さあ、どうなんだ。ちょっと投げた方がいいのかな。あ、今ね、20号の重り使ってますけど、転がりますね。さあ、どうでしょうね。来た。お、来てる。よし、あげるよ。よお、いいサイズ。やった、いいサイズ。やりました。やった。よいしょ。お、いいサイズ。よし。出ました。2本目。尻尾から相変わらず入れるのが下手くそやな。ほら、ミミズがいない。細いのしかいない。もうミミズいないですよね。ほら、糸ミミズみたい。ちょいとこれですね。お得用。餌がね、すぐなくなっちゃうね。ちっちゃいからさ、多分ね、ハゼとかさ、細かいのがさ、針にかかんないようなやつがパクついばんでね、食べちゃうのよね。当たりは全然ないし。よいしょ。さあ、またもうこんなんばっかりやん。ほっとるのはね、一匹もいません。今日も掘り行ったけどね、もうそこの中はね、こんな細いのしかいなかった。よし、これでどうだ。よし、ドボンと浅いところにね、来てんだよね。あれ、鈴がなくなったよ。やっちゃった。また鈴落としたわ。はい、鈴なくしましたね。鈴がないから、これで引っ掛けて置いとこう。さあ、どうですか。乗ってるかもよ。来てる。よし。あ、かわいいな。これは逃がしていいかもしれない。ちょっとこれをね、逃がします。かわいいんで。おちゃん。当たりがないですね。もうかれこれね、30分ぐらい当たってないような気がします。1時間ぶりの当たり。よっしゃ。やっちゃった。よし。どうなの。大きいの、ちっちゃいの。重りが、かわいい。またリリースサイズだよ。リリースだな。ぐるぐるなってる。取れた。うなぎですね。逃げろ。おちゃん。今ね、水門閉まっちゃってるね。トロトロしか流れてないから。どうなんだろう。今7時半。この後だな。もうドロドロだよ、これ。ずる。これでも釣れると。細いミミズでも釣れるということで。はい。3匹くらいつけとこうかな。団子みたいな。よし、お前だ。
どっちだ頭どっちかわからん。こっちか。これでいいよ。よいしょ。せーの。キュート。ドコン。よし、これでいいだろう。餌返しようか。餌チェック。餌がね、全然食われてなかったらもう悲しいもんね。なくなってたらまだあれなんだけど。ほら、残ってるもん、全然。よいしょ。OK。OK。おお、でかっ。おお、いいサイズ。出たいいサイズ。重かった。出た。おお、取れた。うわ、いいサイズ。やったあ、諦めずに、諦めなくてよかった。もう帰ろうかなと思ってたな。大丈夫かな、ハリス。上がってこんやったの。重くて上がってこない。あ、屋形船です。楽しそうだね。いや、大きいよね、結構ね、屋形船。はい、今日の釣果でございます。これ割とサイズいいですね。はい、よかったらこっちかね。はい、よかったです。はい、今日ね、持ち帰り3匹ですね。あ、なんか大丈夫か、生きてるか。生きてるね。血吐いてるな。まだなってるな。まだ竿出してるんですけどね。はい、じゃあこれでね、これにて今日は終わりたいと思います。メスは何匹かな。3匹2匹3匹ぐらいだったかなにリリースしました。はい、じゃあね、もう当たりもなくなりましたね。見て、ミミズもなくなりました。はい、じゃあこれにて納棺といたします。やったー、楽しかった。また来たいと思います。それじゃあ。いっぱい取れた。いいミミズがね、取れましたよ。ほら、太いのね。いっぱい取れたけど、すっごい蚊がすごい。この時期に蚊がいるのか。これでうなぎ釣れる。よし。うなぎが釣れる。やった。やった。やられました。なんだこれ。これいったかゆい。もうこれやろ、ここやろ、ここも耳もなんかいっぱいもう腫れ上がっちゃって、ミミズ掘りってやられちゃいました。夢中になってミミズ掘ってたらもうこんなになっちゃった。ここもかわいい。目腫れてるし、ここ刺されてるし、もう意味わからん。もう朝起きたらご視聴ありがとうございます。僕、そう
グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。